はいさーい。沖縄県のプレイズレポーターの藤田恵子です。私は JCM の代表をしています。今回は久しぶりに沖縄にまた戻ってきました。今日は沖縄で行われたセミナーのことをお知らせします。アメリカからドーン・マクドナルド先生をお招きして、6月9日、10日、12日とキリストにある回復と希望セミナーが行われました。このセミナーは同性愛や性同一性障害の方々がイエス様との出会いによって心の傷が癒され、キリストに従った生き方ができるようになるということについての学びのセミナーです。ドーン・マクドナルド先生についてちょっと紹介しますと、彼女は幼い時は性同一性障害ということで、自分が女性であることを本当に、受け入れることが難しかったんです。そしてそんな中、20歳ぐらいでしょうか、同性愛の方に走ってしまい、13年間同性愛者としての生活をしました。しかしその間、毎日祈ってくださった方があり、また本当に神様の特別な助けによって奇跡的に回復、癒されて、そして同性愛をやめて、またその後神様の導きによって、聖公会の神学校に行き、司祭として働くことになりました。皆さんはご存知かどうか分かりませんが、聖公会の教会では、同性愛の結婚を認めている部分もあります。しかし彼女はちょうど卒業した年にそのことが起こったんですけども、自分の体験を元にして、自分の経験を隠さないで話すことを通して、同性愛や性同一性障害の問題は解決できる、イエス様は全ての癒し主であるということを証を持って、話をしています。彼女は福音派聖公会のグループの一人として、ザーカイフェローシップという団体も立ち上げ、そこでそういう性意識の問題で苦しんでいる方々の、心、また、体のケアもしています。さて、このセミナーですが、沖縄で行われたものは6月9日は、一般クリスチャン向けで行われました。約30名の方が参加しました。6月10日はオリビアマ病院で医療関係者向けが中心とした、セミナーをしました。オリビアマ病院で新しくチャペルが完成し、約340名ぐらいの方々が集まり、本当にこの性の問題についてまだ、神様を知らない方々にも分かりやすく語っていました。6月12日の午前中は教職者向けでした。先生方は本当に真剣に聞いておられ、やはり今後こういう問題を抱えた方々が教会に来るだろう、その時どのように対応すればいいか、いろいろ詳しく具体的に学ぶことができてとても良かったと喜んでおられました。6月12日の夜は幼児教育者向けでした。幼稚園の保護者の方やまた先生などが来られました。まあ、もちろん他の教会の方々も来られたんですけども、でもそういう中で、まあ、ある保護者の方がおっしゃっていたのは、素晴らしいセミナーでした。本当にもっと多くの人に来てほしかった。この幼児期の性意識のこのと難しいこの時期にどのように対応すればいいか、親としての向き合い方、そういうことを学ぶことができてとても良かったとおっしゃっていました。また、性意識の混乱では今日本では、小学校に入る頃からもう異性の制服を着せて、性同一性障害だからということでそういう方向に進めて、これらは生まれつきだからということで進めていますが、その幼児期からそういう時期にもう断定してしまって、その子たちをどれほど混乱、性意識における混乱を招くような方向に向かわせてしまうのか、これは本当に危険なこと、大変なことなんだということを、ドーン先生は熱くお話していました。生まれつきではなく、確かに彼らはこの意識の混乱はありますが、イエス様に会って傷を癒されていく中で、彼らは
癒され、そして自分自身の性を、またその神様から作られた素晴らしい存在として自分を受け入れるようになることを通して、神様に喜ばれる生き方を選ぶことができると確信を持ってお話していました。なかなか聞けない、セミナーですが、これが沖縄県でできたことを本当に喜んでいます。沖縄から JCM の藤田がお送りしました。